伊集院さんとラジオのやり方というのがあって、で、あの人って雑談がめちゃくちゃ面白いじゃないですか。でもあの人って雑談のふりしてネタを喋ってるんですよね。っていうのが、要は、いかにも唐突にランダムに喋ってるのを見つけて、持ってるネタを言ってるだけなんですよ。っていうところが多分雑談系の上手い人の見せ方で、本当にランダムに喋って面白いきちんとオチのある話を毎回できる人って結構少ないと思うんですよ。お前さっきから知ったかばっかじゃん。